調整してます？調子開き側を上げて調整あっためて開き側を上げて閉じは開き上げるとどうなる？開き上げると一番大きいところの圧力が上がる。太いやつが上がる。開きにくくなる。太いやつが大きいみたいな。まあだけど今はオクランとかよりもあれだけどね。
ルター